高橋川は岡山県西部を流れる一級河川で、高橋川水系の本流である。吉井川、旭川とともに岡山三大河川の一つ。岡山県下で最大の流域面積を誇り、その支流域は広島県にも及ぶ。高橋川大橋から南持鳥取県境の明智峠に近い花見山の登録を源流とし、木美高原の間を貫流して、 瀬戸内海水島などに注ぐ。上流部は主に石灰岩室のカルスト台地である阿鉄台を貫通し、河川の浸食によって生成された昇乳道や渓谷に富む。また、植物分布も日本ではこの地域特有のものも多い。沿岸の貸し団球場に発達した山間の町、高橋に由来すると思われるが、高橋の由来には諸説があり、定かではない。 高橋の読みについては、吉備高原の大地の橋あるいは貸し段丘の高く切り立った橋のことを指すと思われる。いずれも地名が川名になったと考えられる。古代から近代にかけて、高瀬船による水運に利用され、備え中国域の経済の大道脈役として重要な河川であった。かつては、川島川、壁川、宗者川、松山川、板倉川、宮瀬川などを、 時代や地域によって様々な名称で呼ばれた。古代高橋川は、僧者平野へ突入する部位で南と東へ分岐していた。東流は、分岐点から、やや南東に重心を取りつつ、現在の僧者市街、木備平野を蛇行しながら、東方へ流れ、やがて当時の足森川と現在の僧者市ながら付近で合流し、その後南へ進路を変え、木備中山西部を、 北から南へ、流走し岡山市北区夏川、倉敷市、上東付近が、川口で、木ビアの海に流入していた。この川口付近に、備中国の構図があったとされ、上東遺跡はそれに関連している遺跡だとする説も、ある。備中国風土器一文である、宮瀬川によると、火曜郡の伊勢五神社の東に川があり、川の西に、木び県日市の地宮があるので、 この川を宮瀬川と称したとある。この一分が宮瀬川の河道の存在を暗示している。この旧東流の河道は古代行政区を分ける軍堺の河道であったとされ、河道の北側が河陽郡、南側が久保屋郡、宮古堺郡であった。その後、平安時代末期の瀬尾太郎兼康による十二、河合用水建設により、総社中心部では、 同用水の基幹用水路、草舎東部では、前川の一部、岡山市北区高松付近では西方に稼働が移動し、現在の足森川の中華流となった。また、草舎市イジリ屋から南に分流した流路は、現在の流路に近い位置を蛇行しながら分岐、合流をしつつ、現在の倉敷島美備町川辺あたりで、小田川と合流、草舎市西温ちあたりが川口だった。 この南分流の稼働は、当時の下道軍、茅谷軍、久保屋軍の軍境となっていた。たびたび洪水を起こしたため、稼働や分流などが変遷し、それに合わせ軍境も変更されていた。前述のように、平安末期に、いじりや分岐の登流は姿を変えたが、南流は土砂による、堆積作用や戦国時代以降の、神殿間隔などにより川口は南に移動していった。 さらに現在の総社市正音こ地ちで東西に分流し、清流は現在の柳原貯水池を通り、現在の倉敷市船尾町、水江あたりから玄高橋川の流路に近い位置を流れた。東流は現在の総社市正音黒だから、倉敷市室あたりまでは、現在の流路とほぼ同じ位置を流れ、酒以南はそのまま南へ、ほぼ直進して流れた。なお、清流はまた、 串川、東流は、酒津川とも呼ばれた。倉敷大観所が作らせた1705年、地図では、こっちで高橋川が分岐しており、さらに干拓により、小島、津良島が陸続きとなり、川口部も清流が、津良島の西側、東流が、津良島東側と、小島西側の間に位置している。また、干拓により造成された、小島北側を東側へ流れ、 小島湾に流入する分流である吉岡川も描かれている。また、備中松山藩により、現在の倉敷市船尾町船尾東部から多摩島港にかけて高瀬道市と呼ばれる運河が造成された。東高領川河川寺に掘削された八軒川用水現在の倉敷平野部では、高橋川の洪水に幾度も悩まされたため、たびたび河川の改修、治水工事が行われた。 その後、1907年から始まった改修で東西の分岐点が、こっちから現在の倉敷支出で東西に分岐するように変更され、東高橋川、西高橋川となった。旧分岐点から新しい清流までの流路は、柳原貯水池となり、現在に至る。さらにその後の改修により、左欠分岐の東高橋川は、廃川となり、 1925年に明治期から続いた大改修工事は完成し、西高橋川が本流となり、現在に至っている。旧川口部には、水島市街地、旧堤防には、水島臨海鉄道水島本線や、八軒川用水などが造成された。高橋川水系ではたびたび昭雨の影響で、水不足の恐れがある。 特に深刻だった水不足問題は1994年夏頃である。貯水率は0%になり、断水などが相次いだ。9月に台風が接近したために水不足は解消された。その後2002年や2005年にも水不足の心配があったが、こちらは特に深刻ではなかった。2007年秋頃から、小雨の影響で再び滑水の恐れがあり、 一時的に取水制限を実施した。同年12月23日の流域4カ所のダム、貯水率は46.3%と平年値を大幅に下回った。2008年も昭雨の影響で8月21日の貯水率は4、ダムの平均が42.3%を下回った。高橋川と西川の合流点高橋川、高橋川東西用水。 倉敷市室にある砂欠公園の西。市名は流域の自治体。白尾千尾袋備中広瀬機関の列車から見た高橋川。並行する道路は国道180号。橋梁延長100メートル以上の国道、県道を中心に上流側から記載する。出展2015年度岡山県統計年報。ありがとうございます。